皆さんこんにちは。会津アースの曽根です。この綺麗な自然を守りたいと思いませんか？守りませんか？未来に残しませんか？みんなの地球、自分にできることから、始めていきたいと思ってます。私は生分解性バイオプラの量産化にこの会津から、取り組んでいます。少しずつ世界に、貢献してどんどん、製品を露出して、広めていきたいと思ってます。どうぞよろしくお願いします。